はい、リコと申します。よろしくお願いいたします。ソフトなラジオということでですね、こちらはですね、月に1回、投稿している、まあ月末ですね、に投稿している私がだらだら話す雑談的なラジオなんですけれども、まあ日頃私は科学者シリーズっていうのと、あとはプロセカの、ゲーム実況をしたりしているんですけれども、月に1回くらいは自分の、言葉でというか、まあそのシリーズものではなく、あの俺を言いたいなとか、あの今後どうしていきたいなとかっていう展望を話したりいろんなことをダラダラダラと話す、約30分間になります。ということでですね、今月も4月ですね、今は2023年の4月末になります多分4月30日投稿かなになるんですけれども、今月もありがとうございました。今月変えたことで言えば、あの科学者シリーズではなくて、あの科学者のゲームであるプリンキピアというゲーム実況が終わりまして、最後ニュートンさんだったんですけれども、そちらの実況終わって、で、新しくですねパズルゲームの、やつをあげたんですけれども、それが撮ったのは今年の初めくらいに撮って、2月くらいかな撮って、あのひとまず5本あげようかなっていうことで投稿準備はしているんですけれども、そちらの方はですね、なかなか再生数が伸びないんで、なんか5回で打ち切りな予感がしておりますまあそういう投稿、ちょっと5回投稿した後の、あと見てから、状況見てから、やるかやらないかちょっと今決めている最中なんですけれども、ゲーム自体はすごく楽しくて、あのタイルを配置していくんですけれども、そのスタイルの配置の仕方で得点が変わっていくっていうパズルゲームになります。でつい最近ですね、あのそんなパズルゲームで結構好きなんですけれども、あのスマホの方でちょっとあのやりだしたのがですね、今投稿してるのはあのパソコンでやるゲームなんですけど、スマホでやるゲームで、こっちもなかなかハマってしまったのが、あの木の周りにテントを置くだけのゲームがあるんですよ。なんて名前だっけかな、ちょっと待ってくださいね。テント&なんちゃらアイコンだと途中までしか出てこないから、テント&トリーとかなのかな、なんかそんな感じのものがありまして、で結構今はちょっと忙しくてあのやれないんですけれども、ちょっと止まってはいるんですけれども、なんか面白いパズルゲームはボコボコ出てきましたっていう、あの今月の動画はこんな感じで、あとはですね、科学者シリーズ NG 集をあのショートで上げるようになりました。で今はそのショートじゃない普通の動画とショート動画と2本上げているんですけれども、そのうちあのショートだけに上げるようにしていこうっていう風に、編集の仕方をただいま変えております。なので今土曜日更新かな分の NG 集はなくなって、ショートで週3本くらい、投稿できるように今編集をしておりますどこだったか忘れました、何本目からか忘れたんですけど、そのおかげでショートの方がやっぱり再生回数だけで言えば結構多くの方に見てもらえるんで、なんかちょっとそこら辺は変えていこうかなっていう風に少し思っております。なんでショート動画ってそのこれがね結構大変だったんですけれども、あの普通の動画の編集はもう何でもやってるんですけれども、あのショート動画の方の編集って初めてやったんで、サイズからそのエンコードの仕方とかいろんなのを一からなんか調べてどういう風にしたらいいのかとか、そのためにちょっとショート動画もいろんなのをちょっと見ていったりっていう風に勉強したり、どういう形がいいのかとか、編集音を入れた方がいいのかみたいなのをやっ
ていて、それで結構時間取られてしまって今ようやくその編集スタイルが確率、その NG 系の、編集はようやくなんとか形になって落ち着いたんですけれども。で、ゴールデンウィーク突入みたいな感じになっております。そんな感じの私のこの4月の1ヶ月だったんですけど、今回の、前置きがだいぶ長くなってしまいましたが、今回のですね、そのラジオのテーマとしてはですね、料理の話っていうことでサムネを作ったんですけれども、私、その動画ではですね、料理の動画は上げてないですし、今後もなんか料理を作るっていう動画は上げるつもりはないんですけれども、遠い将来でいいんですけれども、その料理の話の動画は上げたいなっていうふうには思っていて、で、先月から今月、3月、4月にかけて、私の料理の話っていうの、ピザとパンとタケノコについて このなんと統一感がない、上2つはちょっと統一感があるのかな、わかんないですけど、そんな感じで話していきたいなっていうふうに思ってはいるんですが、もともと料理は私はうまいかうまくないかって言われたら、料理うまいですかって聞かれた私は、生きるに困らないくらいの腕前ですっていうふうに言うようにしてます。なんで、可もなく不可もなくです。すごい料理研究をしてっていう風な感じではないですし、頻繁に作ってっていうわけではないですし、生きるために作るくらい の腕前です。で、ちょっと面白そうだなっていうふうに思ったものがあったら、作っていくっていうぐらいの腕前なので、立派に話すことってそんなないんですけれども、そうですね。昔から料理はですね、小学校1年生だったかの誕生日プレゼントを、家族から誕生日もらった時に、包丁をプレゼントされるくらいなんで っていう、誕生日プレゼントをもらった記憶があるんですけれども ぐらいなんで、料理自体はそんなに、なんでしょう。つい最近始めたとかではないんで、小学校くらいから、本当に、ただ楽しむくらいの、楽しんでご飯作るくらいのね、夜ご飯作るくらいのものしか作ったことはないんですけれども。なんで、そのくらいで、なんで料理歴としては結構長くはあるんですけれども、そんな私がたどり着いた、結果、ものは何かっていうと、昔はいろんな調味料を入れて、これとこれを組み合わせて、こういう風な組み合わせがすごい美味しくて、とかっていう風に、これ入れて、これ入れてって、ごちゃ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 入れてたんですけど、今も、長年料理やってたどり着いたとこ、答えは、うまい調味料といい素材があれば、そんなに、調味料必要じゃないっていうね シンプルな塩焼きで、これ年齢もあるのかもしれないですよ。で、昔はこってりした料理が若い頃の胃袋は掴んだりたみたいな 私の胃袋はそんな系統にあったんですけど、年をと取りすぎてっていう だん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 その学生の時みたいな若い時よりかは、シンプルなものになっていってしまったのから、だからかもしれないんですけれども、そうですね、だんだんとシンプルなもの、塩焼きとか、つ ゆかけただけとかっていうのがすごい、そういうのが良くなってきて、なんで、調味料を揃えていろんなものを組み合わせて楽しむっていうよりか、この頃は自分の合った調味料を探すっていう のが趣味になってきました。なんで、塩も別に塩何種類も揃えてるわけじゃないんですけど、買うとしたらちょっと いい塩を探してみるとか。
なんで、味噌も、なんだろうな。今までスーパーとかではなくて、ちょっとお高めだけれども、なんか、そんなにゴテゴテ入っていない、シンプルなものを探したりみたいな、調味料にこだわるようになったなっていうのが、料理の変化ではありますね。結局なんか、それが美味しいんじゃないかなっていう。なんで、いろいろな材料を入れるのももちろん美味しいんですよね。キノコを何種類か入れてとか、野菜何種類か入れてとかっていう風に、で、煮込んでっていうのも美味しいんですけど、よりなんかシンプルで、なんか最大限活かせるものとか、今まで作ってたものでも、なんか調味料少なくて時間はかけるけれども、なんか一手間とか二手間とかっていう風にして、なんか全然違う風な、同じ調味料を使ってても、もう少しワンランク上に仕上げるためにはどうしようっていう風なのになってきました。 で、行き着いた先がですよ、ここに出ているピザとパンとタケノコ。 いやいや、ちょっと違うな。タケノコはですね、最初タケノコの話をさせてください。タケノコはですね、今年初めてお取り寄せでアマゾンでタケノコを買ったんですよ。で、昔ですね、なんかこれ言えば超アホっぽく聞こえるんですけど、 アホっぽく見えるって言われたことあるんですよ。なんだっけかな、好きな食べ物を聞かれて、で、普通は、なんかカレーが好きとか、ラーメンが好きとか、ステーキが好きとか、ハンバーグとかっていう、で、何々のハンバーグとか、何々のレストランのボルシチみたいな感じで、そういう風なの普通で、素材答えるやつはアホだみたいなことを前なんかで見たことあるんですよね。普通そういう風には言わないって、なんかちょっとアホなやつは、言葉悪いですけど、素材を答え、魚とか肉とかって言われるっていう風に、なんかそんなのを昔なんかで見たことあるんですけれど、動画かなんか雑誌かなんかです。なんですけど、私は好きな食べ物は何かって聞かれたら、タケノコって答えるんですよ。素材。なんか、チンジャオロースが好きとか、タケノコ入ってるからとかじゃなくて、タケノコが好きなんですよ。で、そういう風に前なんか素材の話したらアホっぽく見えるよみたいな風になんかで見かけた時に、いや、これじゃあ言わない方がいいかなっていう風に思った時期もあったんですけど、もうそこそこ年取ったんで、まあタケノコって言ってこうかなっていう風に思ってます。アホに見られても、まあどうでもいいしみたいな。まあいいかみたいな。 まあ実際アホだしなみたいな感じで、なのでタケノコっていう風に今は答える、まあそんな好きな食べ物なんですかって聞かれることないんですけどね。そのくらいタケノコが好きなんですよ。で、なんでタケノコって、まあ素材の味もすごい美味しいんですけど、だから素焼きとかめっちゃ好きです。 なんでタケノコの素焼きも好きですし、だから素焼きって答えればいいのかなと思うんですけど、 でもそれ以外も好きだしなみたいな感じなんですけど、なんかあんまり他の素材を邪魔しないし、食感いいし、味も美味しいしみたいなので、だってタケノコですよ、成長すれば竹。 なんかすごくないですか、成長したら普通に竹なのに、ですごいしなるわけなんですよ。で、強靭な強さと、竹で、一番魅力的なのは、細胞の並び方っていうのを、昔大学の授業で、竹はすごいぜ、みたいな授業を聞いたことあるんですよ。構造力学かな？構造力学だったかのやつで、自然界で一番、すごい、構造っていうのは何かっていう話を、の授業だった気がするんですけど、その時に2つ上がったのは、蜂のは、あの、ハニカム構造、蜂の巣の構造ですね。それと竹
で、竹は、まあ、その木の幹っていうのがそもそも、結構 細胞とかっていうのが大きさがバラバラでっていうのがあるんですけれども、竹はその中でもしなやかさを出すためにその細胞の配置がすごいみたいなのを習ったことがあるんですよ。そんな竹をですね、小さい時ですよ、誕生した時ですね、茎か地下茎からですね、ニョキって出たところを食べるんですよ、柔軟性しなやかな竹を。まずあれですよ、シナチクとかだったら竹自体食べるじゃないですか。なんですけど、そうではなくて、まあ、普通の竹のことしたら、それを、あんな竹がですよ、強い竹が、竹で罠組むと人殺せるんですよ。そんな竹を若い時食べちゃうっていうのがね、背徳感。まあ、そんなどうでもいいんですけど、ものすごい好きなんですよ、竹の子。で、そのタケノコを今年はネットでお取り寄せ、この時期にしか、頼んだのはですね、4月の初めの方なんですけれども、この時期にしか食べれないわけですよ。じゃあ思い切って買ってみようと思って、ちょっとお高めなのなんですけれども、買ったら、まあすごい。まあすごい、私の腕よりも長いタケノコが何本来たんだっけかな、5本くらい来たわけですよ。で、私の太ももくらいの 太さ、もっと太いかも、くらいの、太さのタケノコが腕かな？腕よりも全然でかいかも。足の長さじゃなくて、足から膝ぐらいまでの長さかもしれない。結構すごい大きいのが来て、で、感動したのがですね、そんなに太いのに、全然、硬くない。すっごい柔らかくて、甘皮って言われるタケノコ、タケノコってスーパーで売ってるのって、剥いた状態なんですけれども、生のタケノコを買ったんですよ。で、生のタケノコの醍醐味って、甘皮とか姫皮っていうのが食べれる、すごい薄い部分があるんですよ。それもですね、毎年、スーパーで、地元の、まあ、うちの近くのスーパーで、タケノコは買うんですよ。生タケノコっていうのは出てたら、何回か買うんですけれども、その時も、まあ、美味しいなとは思ったんですけど、朝どれのタケノコを作ってくれるんで、まず、甘皮って言われる皮の部分が柔らかくて美味しいし、結構外側まで食べれるし、で、さらに、えぐみが少ない。タケノコって、取った瞬間からえぐみが出てくるわけなんですよ。なんですぐ茹でないといけないですけど、山菜系って全部そうなんですよね。まあ、それは植物として身を守るためだったりはするんですけれども、アクって言えばいいのかな。やっぱタケノコを、処理しないとですね、そのえぐみでちょっと舌がピリピリしたりなんかするんですよ。で、本来舌がピリピリするっていうのはですね、人間の防衛本能みたいなのがあって、毒っていうふうに捉えることができるんですね。で、だってそこら辺の山菜食べたり植物食べた時に舌にピリってしたら「吐け」っていうふうに言うじゃないですか。まあそこら辺の草花を勝手に食べることはないと思うんですけど、なんでその時に危ないと思うので結構ピリピリするんですけれども、そのタケノコもそのアク抜きみたいなのしないで、下処理しないでそのまま食べると、強すぎて舌がピリピリするんですよね。 なんでうちは今年は米ぬかと唐辛子入れてやったんですけれども、普段スーパーで買うものとは全然違って、すごくえぐみというか、そういうのが少なくて、舌ピリピリせずに 大きいですけど柔らかくてすごい美味しかったです。しばらくタケノコ尽くしでしたよ。炊き込みご飯から、なんか、タケノコの醤油漬けみたいなのも作りましたし、タケノコのこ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 してました。しばらく 結
構美味しかったですね。一番の幸せは、その料理にたくさん使ってもいいっていう普段タケノコめっちゃ高いんで、国産のタケノコなんて、なんですごく良かったです。あの今年お取り寄せ結構コロナになってからするようになったんですよ。外にも遊びに行かないし、旅行もしないんでじゃあ家の中で楽しいこと見つけようと思ってお取り寄せ始めたんですけれども、その中でもタケノコはあの3本の指に入りますね。コロナが始まってからお取り寄せをしていて、毎月なんか一つあのちょっとお取り寄せしてるんですよね、まあ、身近なところで手に入らないものをお取り寄せしてるんですけれども、その中でもベスト3に入ります。よくかなり良くて大満足でした。値段の割には大満足っていう、コスパがいいって言えばいいのかな。めっちゃ大変ですけどね、下処理手間はめっちゃかかるんですけど、それ分のペインが来るみたいなちゃんとだ満足感は半端なかったです。そんなタケノコはの話が、もう今月一番その、タケノコはびっくりしましたね。びっくりしたっていうか満足でしたね。で、あと2つのピザとパンについてなんですけれども、これはですね、ピザとパンって、私今までの人生の中で手つけてこなかったんですよ。で、なんでかっていうと、昔小さい時ですよ、小学校か中学生くらいに、パン作ってみたいみたいな感じで、その、見よう見真似みたいな感じでですね、本開いて、なんか、イースト菌トラウマがあったんですよ。で、パン作ってみて焼いたらゲロまずいのができたわけですよ。信じられないくらいまずかったんですよ。そのなんでしょうね、あのイースト菌臭いっていうパンができて、で私もその子供の時だったんで辛抱がならん辛抱がならんってどういうことだろう、あの我慢できなかったんです。待つとかっていうのはあまりできなかったんで、なんか、この固定外していいかなみたいな適当に作ったらイースト菌臭くて、ああドライイーストとかそのイースト菌っていうのは私は無理だわと思って、そこからもう一切作ってこなかったんですけれども、何がきっかけだかもう忘れたんですが、先月の話なのに、なんかなんだろう、たまたまピザのチラシを見たのかな、なんかピザが食べたくなったんですよ。でピザなら作れるんじゃないかということで、で今いいところは、昔は本を見て作らなきゃいけなかったんで、あの見るは見るんだけれども、その写真と字しかなくて、それを読み解かなきゃなんなかったんで大変だったんですけど、現代はですね、あの YouTube っていう素晴らしいコンテンツができたおかげで、なんか作り方とかっていうのが実際映像で見ることができるんで、なんか自分でもそれ見て作れそうだなっていう風に、あのピザを作ってみたんですよね。ピザを、で最初はですね、その YouTube でピザを作ってるのを何種類か見て、でその自分が持ってるオーブンがあるんですけど、オーブンの説明書を見て、でそっちの説明書をの材料で作ったわけなんですよ。なんで一度映像で見てるんで、だいたい作り方も分かって、コツもちょっとだけ理解して、で作ったのが先月ですであこういう風に作るんだと思って、それが意外にですね、その最初はですね、薄力粉で作ったんですよ。でピザって強力粉で作るんですけれども、でまあ強力粉と薄力粉何が違うかって、グルテン量が違うんでもちもち感が多分違うんですよね。でもその薄力粉しかなくて、で作ってみたら意外に美味しかったんですよ。で発酵もちゃんとさせてっていうことでピザ作って、でそこそこ美味しかったんで、あこれちょっと私ドライイーストをその使えるようになるかもって言ってちょっと始めたんですよね。で、その後にまたその YouTube の方で何個か
動画を見て、で、いろいろな人の、その後は、4月に入ってから作った時はですね、いろんな人の動画を1本じゃなくて、で、そもそも勉強で大切なのは何かっていうと、多角的に見るっていうことが大切じゃないですか。その一つだけじゃなくて、こういう方、やり方も、こういうやり方も、いろいろやり方試行錯誤して、で、1本に絞っていくっていうのが勉強の仕方なんですけれども。なんで、それと同じように、やると、その、ピザのやつも、動画も、5、6本くらい見て、で、いろんな種類の動画見て、あ、自分のここの工程がまずかったなとか、あ、ここの工程が足りなかったなとか、あ、こういうやり方あるんだと思って、試行錯誤して、作って。で、でも結局、小麦粉の配分はですね、うちに、その強力粉が少なかったため配分は変わってたんですけれども、2回目だったっけかな、3回目かな、この今月やった時はですね、さらに美味しいのができたわけなんですよ。あ、私成長してると思って、で、調子こきました。 その後に 調子こいてですね、パンを作ったんですよ。何パンかっていうと、あんパンを作ったんですね。で、あんパンも、何個かそのパン作りのやつは見ていて、で、探した結果、あんパン超食いたいとかと思って、急に なんだっけかな？テレビでなんかあんパン作るやつが流れてて、そうだ！私、ドライイーストをちょっと使いこなせるようになったら、パン作れるんじゃないって、普通の食パンとか全然作る気なかったんですけど、あんパンがすごい好きだったんで、あんパン買いに行かなくてもいい、自分で作れたらと思って。で、そもそも私、1年半くらい前からあんこを作るようになったんですよ。粒あんとこしあん両方作れるようになったんですけれども、なんで、あんこ、あ、私、あんこ作れる。パン焼ければ、あんパンできんじゃんっていうふうに思って。で、まあ、あんこ作るには一日仕事なんで 結構大変なんで、あんはその時は買ってきたんですけれども、あんパン作ってみたらですね、意外に美味しかったです。で、しかも手間がそんなにかからない。なぜかっていうとですね、今までなぜパン作りにそれほど興味がなかったかっていうと、ピザはちょっと違うんですよね。ピザとパンの決定的な違いって何かっていうと、発酵段階が違うんですよ。ピザってイースト菌使うんですけど、発酵がですね、そんなに、厳密じゃない。パンって、発酵温度とかで結構膨らみ方が違うんですよ。ピザも結構まあ発酵の温度で、そのイースト菌の働くもので結構違う、たりするのかって言ったら、実は意外とピザって、すんごいガチガチな温度管理っていうのはなくて、湿度とかもそんなに大丈夫なんですよ。なぜかというと、そのパンみたいにふわーって膨らませるわけではないんで、なので、ピザはできるっていう風な確証があったんですけど、パンだけはちょっとその温度管理とか、うちに温度計がないんで無理かなっていう風に思ってたんですが、なんですけれども、結果うまく焼けたんですよ。で、すごい、他のパン屋とかスーパーでのパンよりかはすごいもちもちにできたんですね。で、これなぜかと言いますと、実はじゃあ、あんパン作ろうと思って実際に作った理由が2つあって、料理器具がですね、ある2つのものがあったんで、やろうっていうふうに思ったんですけど、一つがですね、ヨーグルトメーカーで、もう一つがですね、ハンドミキサーなんですよ。で、ハンドミキサー去年ですね、ぶっ壊れたわけなんですよ。うちの。で、新しいものをたまたま買い替えてて、で、その時に、ハンドミキサー、お菓子も作るとき、
ないと大変だなっていうふうに思って、で、めちゃめちゃ Amazon で探した結果、その海外製のやつで、で、ちょっといろいろなものがついてるやつを買ったんですよ。それにパンをこねる専用の、ワシャワシャしたやつ、ハンドミキサーの、金具がついてたんですよ。で、なんで、これパンこねれるらしいけどなぁと思って、それが説明書がよくついてなかったんで、これも YouTube の方で、すごい見たんですよ。いろんなの いろんなのって言ってもそんななかったんですよね。パンこね用のハンドミキサー。ただ、このハンドミキサーがですね、使ったのはピザの時に一回使ったんですよね。つい最近作った時に。その時めちゃめちゃこねやすいんですよ。なんで、それがあって、で、パンもピザも何が大変かっていうと、こねる時ですね、初期の段階で、で、簡単に言うと、どこが一番大変かっていうと、手ごねにした場合ですね、手でこねる時、ピザなんてもそうなんですけど、最初に粉から水とか入れて、こねるときにですね、結構力が、強力粉の場合特に力がいるんですよ。で、こねて、で、そこで硬いまま終わると美味しくないのができるんですよね。硬い生地になったか、小麦粉の塊みたいになるんですけど、それが、要は、グルテンっていうのがあるんですけど、もちもちした元なんですけど、それを壊すことで、で、そこで、だんだん柔らかくなるんですよ。なんで、最初、粉っぽいから固まって硬いんで、そこで諦めると失敗するんですけど、それを通り越してこねてこねて、柔らかくなって伸びがいい生地を作ると成功するんですね。で、なんで、粉の時から、細胞が壊れて柔らかくなるまでの工程をですね、ハンドミキサーでやってもらうんですよ。で、そしたら、めちゃめちゃ、すごい良かったです。楽。これは、最初にビザ作った時と比べるものにならないくらいめっちゃ楽でした。で、その後に、ハンドミキサーやった後に、またこねなきゃいけないんですけれども、ボールから外して板のところでこねるんですけど、その工程がですね、ある程度グルテンだったかな、が壊れて、ふにゃふにゃな状態になった状態。だからゴムとかあるじゃないですか。ゴムとかも最初硬いんですけど、伸ばしてるとだんだん柔らかくなるじゃないですか。それと同じで、伸ばしていくとだんだん柔らかくなる状態までが大変なんですけど、それを機械でやることによって、時短と握力が 限界が来なくなるって言って、その後のこねる作業はすごい楽しいです。なんか生地がもちもちなんで触り心地いいんで、スクイーズを触ってるがごとく癒されます。 これがですね、意外とそのこねの作業はですね、すごく柔らかくなったらいい感じです。 っていうのがまず一つなんですよ。そのハンドミキサーをパン用のハンドミキサーがあるっていうことと、あと温度管理についての話でいくと、パンをこの話をするとですね、1時間超えるんで もう話さないですけど、こんな話聞いて誰が楽しいんやって話ですよね。もうそれ、これ以上は話さないですけど、パンを作るには、だいたい調べた結果2種類あるんですけれども、まあ、どっちも温度管理が大切で、発酵するときに35度とか30度から35度で何分とか30分とか70分とか80分というふうな設定があるんですけど、温度計がないとまずめんどくさい。温度が低いとき、湿度が、とか温度が低いとか湿度が、乾燥がっていう、気候にかなり左右されやすいっていうことで、めちゃめちゃ、めんどいんですよ。パンの温度管理と湿度管理って、これがめんどくさがりな私が最大限に嫌だったこと。
絶対もうこれダメだと思って、絶対パンは手つけちゃあかんってみたいな感じで思ってたんですけど、何がそれを解消してくれたかっていうと、実はヨーグルトメーカーを2、3年前に買ったんですよ。で、このヨーグルトメーカーなんて買ったかっていうと、米麹の甘酒が飲みたくて、で、私、甘酒を毎朝飲んでるんですよ。朝食代わりに。で、その時って酒粕と、米麹の甘酒。まあ、甘酒の話すると、これまた2、30分かかるんで、もう言わないですけど。この話も長くなってしまうんですけど、その甘酒のためにヨーグルトメーカー買って、で、ヨーグルトももう定期的に食べてるんですけど、このヨーグルトの話もですね、料理の話として話すと20分、30分くらい話しちゃうんで、もう、これも置いときましょう。なんで、ヨーグルトメーカーがあるって話を。で、そのヨーグルトメーカーがすごいヨーグルトメーカーで、何度か下は十何度から上が65か左右、70度とかいくのか忘れちゃったんですけど、まあ大体十何度から70近くまで温度が管理できるんですね。なんでピンってひらめいた時に、あ、ヨーグルトメーカーあったらパンの発酵の温度管理必要ないじゃんって思って、それで作ってみたら成功しました。なんでヨーグルトメーカーとハンドミキサーでかなりそのパンのめんどくさいところが省けるわけですよ。これはもう私のパン革命。 なんで手間はそのやっぱり、そのパン作るためには、5時間くらい見て、最低でも5時間くらい見て作らなきゃいけないんですけれども、寝かせる時間が多いんで、それほど、コネとかいろいろなのは、あまり、手間がかからないというか、ただこねるだけとか、丸めるだけとか、一旦出してガス抜きするだけみたいな感じで、すんごいもちもちで美味しいパンができるわけなんですよ。なんで、あ、めんどくさいけれども、作るのめんどくさいですけど、美味しいの食べるためだったら、まあ、このくらいの手間いいかなっていうふうに、革命が起きたのが今回、今月パンでした。そんな話です。そんな今月の話、今月あったお話、料理の話になります。料理の話をするとですね、なんでしょう。パンだけでも結構話せますし、ピザの話だけでも結構話せますし、タケノコの話だけでも、まだまだそのタケノコもいろんな料理を作ったって話で話せるんですけど。なんで、あと、例えばネギの話とか、素材の結構どこどこのラーメンが美味しいって話はとか、どこどこのなんかが美味しいとか、カツ丼が美味しいとかっていうのはあまり話せないんですけど、なんか食材系だった唐辛子の話とか っていうのは結構私話せるネタでもないんですけど、まあそんなのが多くて、まあ、将来的になんかそういう風な料理の話でも、なんでしょう。この食材の話とか、今までって多分そんな興味持ってる人ってあんまりいないと思うんですよね。なんで、全然需要はないかもしれないんですけど、タケノコの、こういうところが、成分が良くて、とかって、こういう保存方法があって、っていう話とか、なんでしょう、料理の動画なんですけれども、なんか他とは違って、料理の、なんでしょう、話を聞くみたいな。料理動画とかで食べ物作るとかじゃなくて、ただ単に食べ物の話っていう動画は将来的に作りたいなとは思ってるんですけど、まだ全然、構想だけで具体的な企画は立ててないんですけれども、そういうのも将来作ろうかなっていうふうには思っていますが、今のところ、全然 全然できないんで
科学者シリーズやるだけで手一杯なんですけど、なので今回はちょっと料理に絞ったお話を、ソフトなラジオでは話させていただきました。ということでですね、今月はこんな感じですかね。でラジオを始めたきっかけの話をするのを忘れたんですけれども、月1回はですね、自分の言葉でお礼を述べたいなっていうふうに思っていたので、それを先にすっ飛ばして話してしまって申し訳ございませんでした。本当に今月もなんでしょう、そのショート動画を上げたことで結構再生数も伸びて、全然まだまだなんですけれどもね、見ていただけることも多くなりましたし、あとは普通の科学者シリーズもですね、以前よりかは徐々に見ていただけるもの増えてきたんじゃないかなっていうふうに思っております。本当にありがとうございます。グッドボタンとか登録者チャンネル登録とか、あとは見ていただけるだけでもすごく嬉しいです。本当にまあこんな感じなんですけど、まあ、一歩一歩確実に進んでいきたいなっていうふうには思っております。ということでですね、まあいろいろやりたいことは詰まっているんですけれどもいろいろ本当やりたいことはあるんですけれども、なかなか自由に、あとはですね、今考えてるものとしては数学系、これはですね、そのなんかシリーズ化したいとかそういうんじゃないんですけれども、ただこれはちょっと取り上げて本腰入れて動画作ってみてもいいのかなっていうのが、数学系かなもあるんですけれども、なかなか下準備に膨大な時間がかかりそうなのでまだまだできないんですけれども、やっとで、今まで図形を書きたかったんですけれども、いい書き方が見つからなくて試行錯誤してたんですけど、やっとでいいアプリを見つけることができたんで、だから手書きで最初やろうとしてたんですけれども、手書きだとちょっとどうなのかなっていう風なのがところがあったんですけど、ようやくつい最近ですね、いいアプリ、図形書くアプリがですね、見つけることができ、ダウンロードして、それをちょっと今練習中ではあるんですけれども、いろいろなことをしてるんですけど、形になるまでにすごい時間がかかるので、一つ一つぼちぼち、週末じゃないですね、月末のこのラジオでお話しできることも、増やして、日々の生活をね、自分の生活がある程度って充実してないと、ここで話しても何も楽しくはないと思うので辛いっていう話してもしょうがないと思うんで、日々の生活も充実させつつ頑張っていきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。ということでね、ソフトなラジオということで、今月4月ですね、2023年4月、30日かなの分は、おしまいにしたいと思います。ということでですね、よろしければこんな私ですが、チャンネル登録していただけるとすごく嬉しいです。また次の動画でお会いしましょう。5月もよろしくお願いします。それではさようなら、バイバイ。